夢ラジオ第3423回、今日は令和3年12月16日木曜日です。時刻は正午です。お昼となりました。リスナーの皆さん、木曜の穏やかなお昼、いかがお過ごしでしょうか。いかにも冬晴れのお天気、マンション前の森はもう紅葉も落ち、冬枯れとなってきました。冬はくっきりと遠くが見える、そんな日と、今日みたいに霞かかって晴れてはいるのにぼんやりしている日とありますね。今日は霞かかっています。今は正午、お昼午後の1時から名古屋の社会人の女子の方、オンラインで英語習いにいらっしゃいますが、それ以前の時間を使っての夢ラジオです。3423回目、今回は生殖の石踏み、お話しいたしましょう。生殖の石踏み、肘のお仕事の日、生殖の石踏み、日田次郎ですね。この日田次郎という作家を、私は中学生から高校生の頃にかけて愛読しましたね。で、以前紹介した加藤文太郎という登壇家、加藤を描いた孤高の人、この孤高の人っていうのが、私が日田の作品にハマっていった最初だったんですけど、それ以降八甲田山死の方向とか、あるいは今回の生殖の石踏み、こういった作品は映画化されましたね。八甲田山映画は高倉健と北大路欣也がやってましたね。三國連太郎も出てました。で、今回の生殖の石踏み、こちらも鶴田浩二、そして北大路欣也、三浦友和、田中健、こういった方々がキャストで出てますね。大竹しのぶちゃんもいましたね。新田さんの山岳小説はやっぱすごいんですね。で、新田次郎は測候所に勤務したことがあって、ですから気象に詳しく、山あるいは気象遭難、こういった題材で多くの小説を手掛けました。で、今回は生殖の石踏みです。で、これも小説だからフィクションの部分あるけれど、実際に起こった事件でもあります。木曽駒ヶ岳大量遭難事故、木曽駒ヶ岳大量遭難事故ですね。駒ヶ岳という、もう2960メートルぐらいだったかな、もう3000メートル級の山に登ろう、これが修学旅行だったわけですね。これが当時の中学生の、高等小学校と言ってましたが、今の中学生だから、みんな楽しみにしてる、そういう行事。長野県、1913年、大正2年ですよ。だから第一次世界大戦が始まる前の頃、日露戦争も終わって、日本の力が世界的にもこう認められつつあった、そんな頃です。その後の第一次世界大戦で日本は好景気となり、例えば神戸の鈴木商店なんかが大儲けしたっていうのは歴史で習いますね。で、この頃にその長野美濃和ってとこですね、美濃和の高等小学校、ここで木曽駒ヶ岳に登ろう、赤羽校長が
言い出したわけですね。でこの赤羽さんは、まあ、それ以前にもこの木曽駒ヶ岳を生徒たちと何回も登っているので、鍛錬ですね、鍛錬のためにはいいと。あ、もちろん当時の高等小学校ですから男ばっかりですよ、女はいません。長野って今も教育圏なんですよ。当時からそうだったんですね、長野ってね。でしかもこの大正期の、大正に始まる、明治が終わって大正になる頃ってね、白樺派って分かりますか。白樺派って日本文学史で有島武雄とか、あと武者小路実篤とかという、こういう白樺派ですね。北原白秋もそうですよね。ああいう自由な自由な文学が出てきて、それが教育にも影響を及ぼしていた頃、つまり教員にも白樺派の教員っていうのがいたんですよ。へえ。じゃあその白樺派の教員はっていうとね、規律とか鍛錬とか、そういうものでなく、自由とかね、自由とか、あるいは想像、イマジネーションの方ね、空想とか、そういうものを育むような、そういう教育方針の白樺派の教員、当然若手です。で赤羽先生、校長先生ですよね、この人はまあそういう白樺派の教員に理解示しながらも、やっぱ古い人たちなので、鍛錬、そして忍耐、これをなんかこう生徒たちに教え込むと。で将来この生徒の中には軍に進むものもあろうと。その時にこの鍛錬、修練、この訓練が役に立つのだ。でその赤羽校長が今度の夏のね、夏の修学旅行で木曽駒ヶ岳に生徒たちを連れて行きたいと思うって言った時に、しかも今まで何度も連れて行ってるんだの時に、みんな反対するんですよ、その白樺派の教員が。で有賀先生という若手の白樺派の教員がですね、その鶴田浩二が演じるその赤羽校長に対して、校長先生それは暴挙ですとかね、でその校長が何暴挙だととかっていう、そういうシーンが出てきますね、映画の中では。あ、小説にもなったし映画にもなりました。3000メートル級の山に中学生を送るだなんて、たとえ今までうまくいったとしても、事故が起きたらどう私たちは責任を取るんですか。何を言う、事故など起こらぬ、この私が引率していこう、この生徒たちの中には将来軍に進む者もおろう、それだけでなく社会のさまざまな場所で活躍する男子たちなのだ、彼らがこの木曽駒ヶ岳に登ったその思いを胸に高等小学校を卒業し、ある者は中学校へ、ある者は実社会へ出ていく、その彼らの心の拠り所が今回の登山なのではないか。赤羽校長がこんな風に言っても、その白樺派の若手教員たちは、そんな考え方は行き過ぎになりますと、いずれ取り返しのつかないことになります。でも赤羽校長が決行しちゃったわけですね。ただしこの赤羽さんって人は、じゃあ上から目線の古いそういう時代遅れな人かというと、そうでなく、本当に生徒思いで、もう教育者っていうのをこう字で言ってる人で、だから映画の中でも
生徒の一人がこの赤羽校長の家どんどんどんと戸を叩いて「先生来てください、うちの姉ちゃんが連れて行かれそうです」とか「何？」でその家行ったら本当にお姉さんが連れて行かれそうなんですね。で、おいお前やめろとかって校長が言ったら、その家の両親がですね、先生もう言わんといてください、娘はこの家全体のために今行こうとしてるんです、そのお姉さんももうぺこんとお辞儀だけして、でその人身売買というか身売りの斡旋の人と一緒に行っちゃったというですね、まあそういうシーンも描かれますね。当時はそんな時代だったんですよ。長野のこの辺りも貧しかったんですね。ですからやっぱ高等小学校といっても今でいう大学教授みたいな、そんな格があったと思います。だから高等小学校に行ってるっていうこと自体ですね、なんていうかやっぱ男子校はエリートなん、男子生徒はエリートなんですよね。あるいは教員の一人、さっきの白樺派の教員の一人が身分違いの小作農の、ね、大地主の息子さんなんだけど、大地主の息子さんが先生やってて、小作農の娘と身分違いの結婚をするっていうのに赤羽校長はやっぱり反対するんですね。だからもうしない方がいいと。でももうどうしても結婚すると、その小作農の娘と。で、彼女はもう身ごもってるんだと。で、それ大竹しのぶちゃんなわけですよ。だったらもうそこまでなってきたら、今度赤羽校長がその小作農の娘を自分の養女にして、一旦自分の養女にして身分を上げてから、それから結婚しろみたいな。だからやっぱすごいんですよ、この赤羽さんって人は。だからこの人を地域の人は尊敬していて、それで結婚された8月の26日、だからまだ暑い頃なんですね。木曽駒ヶ岳の登頂で、みんなはしゃいでるわけですよ、修学旅行で嬉しいから。で、赤羽校長、そして引率の先生が2人、清水訓導と曽谷訓導ですね。訓導って言ってましたね、当時。で、その高等小学校の卒業生、例えば高等学校に行ってるとか、そういうその卒業生も10人来て、だから結局引率者が13人で、子供たちも何人でしたか、20人か20、25人だったか、子供たちも来たと。中学生ですね、今の。で、登り始めたんですけど、登ってる途中でやっぱり雨降ってくるわけですね。で、赤羽校長はもう細心の注意払って、測候所に登山の前何度も電話入れてるわけなんですよ。大丈夫ですかって、どんな感じですか、ただ今みたいに気象衛星から別に画像があるわけじゃないし、当時の天気予報っていうのはまあずさんだったわけですね、しょうがないんだけど。で、実はこの時太平洋に台風が発達しつつあって、それが測候所では分からなかった。台風の影響でこの木曽駒ヶ岳にも雨が降り始めていた。だからここで先生方がもうここで中止しましょうかとかっていう話になったんですけど、だけどそこで生徒たちが「楽しみにしてたんです、ここまで来たんなら登りましょうよ」とか言われて、でやっぱ言い出しっぺの赤羽校長も慎重に行こうと。で、赤羽校長が真ん中、それで引率の先生2人が前と後、そして卒業生10人がこうもうあちこちに散らばって生徒を見張ると、この形で行き始めたんだけど、まあ
ご飯食べた後あたりから雨がガンガン降ってきてですね、ただし山頂の近くに小屋があって、あの小屋に行けば今宵はなんとかなる。今までもずっとその小屋に宿泊してたんですよ。で、雨がガンガン降ってきて、もうみんな寒さと疲労でクタクタなってきてるんですが、もうちょっとで山頂だと。山頂には小屋があるぞと。行ってみたら、小屋が半分なくなってる。もう土台の部分とちょっと壁の部分が残ってるだけで、小屋が焼けた状態になってる。なんとと。だからこの直前に誰か登山者がこの小屋をまあ焼失させてたんでしょうね。で、そこまではさすがに赤羽校長も調べきれてなくて、雨がどんどん、風もビュービュー、屋根もない、壁もほとんどないところに、しょうがないからそこにみんな固まって、夜を明かすぞと。もうご飯も6スープ持ってきてないし、露営すること自体はもともと決まったんだけど、こんな状況で、しかも小屋の中でちゃんと休むつもりだったんですよね。登り始めの時にはもう暑くて汗も出るような、そんな天気だったのが、山の天気はこのように変わるんですよ。標高3000メートルでもう風と雨、そこしかもういる場所がない。他どこにも行きようがない。で、みんな頑張れってね、夜明けまで待つんだけど、中学生ですから体の弱いのもいて、朝になる頃一人がもう息しなくなった。やがてもう2人が意識失った。で、もうその頃からパニックになって、卒業生たち、そして生徒の何人かがもう赤羽校長の制止を振り切って、やめろというのを振り切って、もう勝手に自分らで下山し始めた。もうこんなに任せてられないと。で、引率の先生も、校長、このままここにいるわけにいきません、我々も下山しましょう。でも、この動かなくなった子どもたちは置いていくしかありません。で、ここからがもう地獄の下山となったわけですね。どんどん、要するに台風が来てるわけですから、で、山の上っていうのは風も強くなる、雨も強くなる。で、動かなくなったのがまた一人出てきて、で、それを赤羽校長が背負う。で、校長は自分のシャツももうガタガタ震える生徒に着せる。どうせ雨降ってるから一緒なんだけど、だからもう校長下着姿になってるわけですね。で、もう一人の引率の先生も背負う。けれど、生徒たちが次々に脱落する。で、結局赤羽校長が倒れ、動かなくなり、そして先生2人、この先生2人は若手ですから、まだ力があって、樹林帯っていう、まあ、木が生えてるとこまで行けばまだ安心なんで、風が吹き込まないから、そこまで行った人たちは助かったんですよ。そこまで行った人たちは助かった。で、この映画の中でも赤羽校長は樹林帯までは一度行ったんだけど、でも生徒たちをまだ後ろにいるってんで、もう一回引き返した。そこで倒れてるわけですね。で、引率の先生2人が早めに下山して歩けるから、そして卒業生たちももう体が大きくなってるから、で、彼らが下山したところで村人たちがこの事故を知り、そして救助隊。けれど、赤羽先生、そして卒業生一人、あと、高等小学校の生徒たちが、何名、10名でしたか、亡くなるという大量遭難事故。これは当時としても大きく報道され、そして、
赤羽校長がもう亡くなってるんだけど、罵声浴びせかけられるわけですね。人殺しって感じで。で、岩下志麻が演じる妻が亡くなった人たちのお葬式に行こうとするんだけど、もうこうひどい言葉を浴びせられて、その中でお葬式に行くっていうシーンも出てきますね。この事故というか事件というかの後、最初一番反対していた有賀先生ですよね。有賀先生は登山には加わらなかったんですよ。一番反対していた有賀先生が、けれど捜索隊で山に登った時に、その赤羽校長を発見して、で赤羽校長がもうシャツ一枚で倒れてる、でそばに子供もいるっていう、その時にセリフもないんですけど、有賀先生がこう駆け寄っていくっていうシーンが、生殖の日映画では一番の見せるところですよ。北大路欣也が有賀先生、鶴田浩二が校長ですよね。で、この一番反対していたこの有賀先生が、記念碑を作るぞ、記念碑を作らなきゃダメだ、それは遭難碑ではないね、記念碑なのだと。で、記念碑が建った。で、今もあるようです、この碑はね、木曽駒ヶ岳の上に。小説、そして映画の中では、この赤羽校長が主人公として、彼に寄り添う形で描かれていますが、そりゃ無責任ですよ、やっぱり結果責任ですよ、こんなことしちゃダメですよね。で、その白樺派の若手教員の意見が正しかった、やっぱり生徒十何人も死なしてしまったら、もう教育者として失格どころか。だから岩下志麻がやってる妻がね、映画の中でも言ってたけど、うちの主人は生徒が一人でも死んでたらもう生きては帰ってきませんとかって。そうなんですよ、もう赤羽校長としては、生徒一人亡くなった小屋の中でね、時点でもうこれは生きて帰れんと思ったことでしょう。だから樹林帯に行っても安全なね、また飛び出していったんですよ。下に山は恐ろしい、夏山でも冬山でも。決して平地の感覚で行っちゃダメなんですよね。夢ラジオ3423回、今回は生殖の石踏みお話しました、新田次郎ですね。